令和3年11月に海上保安庁でも最大級とされる巡視船朝月が無事に就役したことを皆はもう知っているかな。海上保安庁機体のスーパー巡視船って噂されてるよね。尖閣への対応のために建造されたらしいが、これでもまだまだ戦力不足は否定できないな。多少なりとも抑止力になり得ることを願うばかりだね。そうだね。さて冒頭で紹介したように、今回の主役は、この巡視船朝月となっているよ。それじゃあ行ってみよう。海上保安庁を取り巻く環境は刻一刻と変化しているけど、特に影響のあるニュースといえば、やはり尖閣諸島近海への中国海警局艦艇の侵入だよね。中国船の数は日増しに増えているし、何らかの意図を持って侵入しているのは間違いないようだね。ここまで来れば、いつ中国が尖閣諸島への脱出を目論み、尖閣諸島に上陸してもおかしくない状況になっているわけだが、ここは中国政府のこと、何か打算的な考えがあって、あえてそのような声声を取らないと考えてもいいだろうな。ここ数年、習近平氏が目論んでいる歴史決議が認められて、氏の権威がますます高まったらどうなるんだろうね。きっと、人民の人気取りを目指してどんな強硬策に出てくるか、正直言って心配だよ。そんな状況ではあるけど、日本だってこのまま手をこまねいているわけではないよ。日本古来の領土である尖閣諸島を防衛するため、心強い味方が登場したんだ。それこそ、今回紹介するスーパー巡視船朝月ってわけだね。2021年11月12日に就役の日を迎えた朝月は、海上保安庁が保有する巡視船の中で最大級の黎明型となっているよ。黎明型はすでに数隻の建造実績があり、朝月は3番艦の黎明型巡視船となるんだ。朝月は、2017年度予算に計上され2019年2月25日に寄港して以来、2020年12月15日に浸水後に偽装を進めていたものだよ。無事に引き渡し式を終えた朝月は、尖閣諸島を管轄する第11管区海上保安部の石垣海上保安部に配属予定とされているね。それじゃあ朝月をはじめとする、黎明型巡視船のデータを紹介していくよ。スーパー巡視船の名前に恥じない朝月は、基準排水量6500トン、全長 150.0 メートル最大幅 17.0 メートルのサイズで、巡視船にしてはかなり大きいサイズなんだ。武装はボフォース70口径 40mm 単装機12機、20mm 多重心機 10M61 バルカン2機を備え、その他にも停船命令等表示装置などを装備しているよ。装備品のうち、停止命令表示装置は翌国籍不明の艦船が停止命令を無視して逃げたと報道されることもあるけど、その時に相手に国籍に対応して周知を行う、あの装置のことだと思うよ。この朝月、巡視船のサイズを大型化したおかげで補給物資の積載量も増えたため、長期間の航行ができるようになったんだ。その他大型化によって、荒れる海での走破性や安定性を向上させることもでき、冬に荒れる海域を航行する際も、船体が安定して任務を継続する能力が向上したとされているよ。また、船のサイズが大きくなったことで、搭載するヘリコプターを大型化でき、ヘリコプターの搭載数を増やすことも可能になったぜ。ちなみに朝月には、キュララ氏の愛称で呼ばれる、ユーロコプター EC-225 スペルピューママーク2プラスを1機搭載しているんだ。だが、広く余裕のある設備を活かせば、格納エコや飛行甲板などがプラス1機搭載できる設計となっているな。ちなみにチュラワ氏の名前だけど、チュラは沖縄の方言で美しいという意味であり、チュラワ氏は美しいワシという意味があるよ。この名前は、以前那覇航空基地所属機のファルコン900の愛称だったけど、引退したファルコンの愛称を新型機に引き継いでほしいとの意向があり、ユーロコプターの愛称になったそうだね。朝月が配属される石垣海上保安部は、中国との領土問題というよりは中国の不法侵入問題を抱える尖閣諸島を所管しているよ。現状で、中国漁船は接続海域だけではなく、領海にすら侵入を繰り返している状況であり、漁船の動きをまるで誘導するかのように随伴しているのが、中国海警局の艦艇だね。ここ最近は常時4隻で航行していますが、この数は5年前よりも数が倍になっている状況だよ。さらに、艦艇の数を増やしたのみならず、今までと違った大型艦艇がやってくることもあり、中には1万、2000トン級のヘリコプター搭載掃海船が侵入してくることもあるそうだな。これらの船は、すべて 76mm 速射砲など多くの機関銃で重武装化されているから、尖閣付近を担当する1000トン級の巡視船では、到底対抗できないことが課題となってきたんだ。だけど、朝月が尖閣諸島周辺の海上警備に加わったことで、
現場の負担も軽減できるし、スーパー巡視船の誕生で中国側も出方を変えてくるものと思われるよ。もともと、石垣第11管区海上保安部に配属されていたのは、那覇海上保安部所属のヘリコプター搭載型巡視船3隻ウルマ、沖縄、琉球だったけど、それぞれ中型ヘリコプター1機の運用能力しかなかったため、緊急対応や空からの抑止などの能力は不足していたところなんだ。だけど、大型ヘリコプター2機を運用できる朝月が参加したことによって、海上保安庁では、沖縄周辺海域での警備救難能力が飛躍的に向上することを期待しているよ。現在の中国の行動は、南シナ海だけではなく、東シナ海にも及んでいるね。東シナ海では、岩礁の上に人工島を建設して戦闘機や海兵隊を常駐させ、その実効支配を目論んでいることがフィリピンやベトナムなどの周辺諸国の反発を招いているんだ。領有権を主張する方法として、中国がよく使う実効支配は、周辺諸国の反発を無視してでも武力で領土を確保し領有権を主張するわけで、この流れは尖閣諸島においても一掃されてもおかしくない状況だね。実際、2021年に入って中国海警局艦艇の兵活動が激しさを増しており、漁船を伴う大量の艦艇の侵入に、海上保安庁の巡視船だけでは対応が難しくなっている状況だぜ。海上保安庁は、巡視船の数を増やして対応することを目指しているが、中国海警局の艦艇は年々大きくはなるし、武器の数も増え、実質軍艦と同じレベルの艦艇で乗り込んでこられると、海上保安庁への負担も重くなっているぜ。そこで、防衛省防衛装備庁は、海上保安庁の巡視船をフォローする目的で、哨戒艦12隻基準排水量1900トン、全長90メートルほどを建造する計画を打ち出し、建造を担う国内企業を募集したんだ。この哨戒艦は、2026年までに収益できるように整備する目標となっているよ。防衛装備庁が、この哨戒艦に求める任務とその内容は明らかではないけれど、少なくとも尖閣諸島などへの対応を考慮していることは事実で、日本近海で長期間活動できる航続力や乗組員の居住性に配慮すること、人員不足を解消するための運用システムの更新など、様々な取り組みがなされているものと推測されるよ。そして、海上自衛隊は最上型護衛艦の建造を進めているけど、この艦での消費とか技術やノウハウを応用することで、哨戒艦の運用が数十人程度の人員で操艦可能となるまでの進化を遂げるものと考えられているぜ。哨戒艦の武装については、当然ですが重要機密だな。とはいうものの、日本の国内法上、自衛隊以上に武力行使をすることが困難な海上保安庁の立場から言えば、攻撃を受けた時に反撃をすることが可能なレベルの防御兵器の充実が図られるものと思われるよ。特に、巡視艇を重武装の中国艦艇から守ることを考慮し、対艦ミサイルなどは搭載されるものと思うんだ。もちろん、レーダーやソナーなどの性能アップは必須だし、無線通信用の高性能機器を備え巡視船との連携をより強化することも想定されているよ。また、深船を監視追跡するためのドローンを搭載する予定とも言われており、将来的な無人機の運用へノウハウも蓄積されることが推察されるな。中国もこのまま穏便にことを済ませるつもりはないみたいで、2020年11月に開かれた中国全国人民代表大会で海警法改正案が提出され、2021年2月1日に施行されたよ。その内容は、外国船が中国管轄の海域で違法に活動し、停船命令に従わない場合は武器を使用するというもので、中国側の理屈で言えば中国管轄の海域である尖閣諸島で行動する海上保安庁の巡視船などは、それだけで攻撃の対象になるという解釈が生まれるね。だけど、これはあくまでも中国の国内法であり、他国に対しての強制力はないんだよね。と言っても、中国は何をしてくるかわからない領海内で漁業に従事する日本漁船も、領海内で漁業を行っていても、中国側からの威嚇行為などのプレッシャーを受けることになり、命の危険性さえはらんでいる状況と言っていいだろうね。中国側はやられたらやり返せと、武器を使用することも厭わないのだけど、海上保安庁の巡視船は、それに対して武器で反撃ができないんだ。その理由は海上保安庁法第20条の2であり、他に手段がないと明らかな理由があれば、事態に応じて合理的に必要と判断される限度での武器使用はできるが、外国船舶軍艦及び各国政府が所有しまたは運航する船舶であって、
商用的目的のみに使用されるものを除くという規定があるからだね。シンプルに言えば軍艦に喧嘩を売るなという規定がある以上、海上保安庁の努力だけでは対応ができないってことだな。現状において巡視船が尖閣諸島近海で日本漁船あるいは自分たちが攻撃を受けて海上警備行動が発令されたとしても、相手が中国海警局の艦艇イコール軍艦組の艦船である以上、武器を使用できないんだぜ。こんな不条理なことは許せないが、まずはこの法律の改正を行うこと、そして装備として巡視船にも一定の武器を搭載すること、この3つを実現することが急務と言えるな。もし、この法律が改正されれば、自衛隊法の縛りがあるものの、日本漁船や巡視船が攻撃を受けた場合、海上自衛隊は海上警備行動や防衛出動が発せられることで、中国海警局艦艇に対する武器攻撃が可能となるね。ぜひ、海上保安庁の行動を担保し、日本国として領海侵犯に対する毅然とした態度が示せるよう、改める部分をしっかり改めてほしいものだよ。それじゃあ今回はこの辺で、よかったら、チャンネル登録してね。